ください。園田競馬、今日はナイター競馬の開催日、その金ナイター、まもなくメインレースを迎えます。今日のメインレースは JBC 指定競争第58回姫山菊花賞1700m 戦です。1番はキルタンサス、大垣和馬の騎乗です。2番クイーンテープル吉村智弘、3番サウスインド高知の赤岡修司、4番スリーピーアイ杉浦健太、5番ミンレミリア大山慎吾、6番タガノゴールド下原治、7番東進イーグル長島太郎、8番金沢の三木のハルモニー金沢の吉原博人、9番笠松グレートデピティ笠松の島崎和成、10番 AC 西パ田中学の騎乗です。以上の10頭で争われます今日のメインレース姫山菊花賞、向こう上面のスタート1700m ゲート後方、各馬輪乗りを行っています。まもなく発走、もうしばらくお待ちください。昨年の覇者エイシン・ニシパ、そこへ2着のサウスインドもここへ駒を進めて、さらにそこへ前走移籍初戦快勝だったタガノゴールドが加わりました。この3頭人気を集めています。スターター台上姫山菊花賞、ここでファンファーレです。ナイター競馬で行われます重賞レース JBC 指定競争第58回姫山菊花賞、力戦の小馬、もう枠入りは非常に順調に進んでいきました。昨年の覇者10番エイシン・リシパ、しかしこのところ2着が3回続いています。今収まりました、枠入り完了です。スタートしました。姫山菊花賞いいスタート、各馬切っていくきますが、押していきます。3番サウスウィンド、それを見ながらスーッと内に進路を取る10番のエイシン・ニシパ、インコースから2番のクイーン・トゥープル、今最初のコーナー迎えましたが、サウスウィンド花に立ちました赤岡修司、2番手に10番のエイシン・ニシパがつけています。2番のクイーン・トゥープル、3番手インコース、そこへ6番タガノゴールド加わっていきました。9番笠松のグレートディプティが外目を追走、5、6番手の一線、その内側には7番東進イーグルです。中段の後ろに5番ミンレミリア、1番のキルタンサスがその後ろとなって、外4番のスリーピーアイ並んでいきます。最後方から金沢の8番ミキノハルモニー正面通過、前の7頭固まって今1コーナーのカーブに差し掛かっています。先頭に立っている3番のサウスウィンド、今日この園田の地で3500勝を達成した赤岡修司、リード1馬身半取っています。2番手に10番昨年の覇者エイシン・ニシパ、この辺りから田中手が動きます。スーッと前と並んでいく、そして6番タガノゴールドが3番手から2番手と並んでくる、人気3頭の争いに絞られたか、600を通過、4番手懸命に食い下がる2番のクイーン・トゥープル、4馬身離れまして7番の東進イーグル、そのインコース5番ミンレビリア、3コーナーやはり3頭抜け出していった。今度は10番エイシン・ニシパが抜け出していく、インコース3番サウスウィンド2番手に交代か、6番タガノゴールド2番手に上がってエイシン・ニシパに接近、その後は4馬身切れて2番クイーン・テープル、直線に向きました。先頭10番エイシン・ニシパ、外から並んで6番のタガノゴールド、タガノゴールドしかしまだ2番手、エイシン・ニシパ懸命に食い下がる、3番手は3番のサウスウィンドか、その後ろから2番クイーン・テープル、外から6番タガノゴールド、タガノゴールドエイシン・ニシパ合理、タガノゴールドかエイシン・ニシパか、2番クイーン・トゥープル離れた3着、最後の争いどうか、6番タガノゴールドエイシン・ニシパ2頭並んでゴールを迎えました。今日のメイン11レース JBC 指定競争の姫山菊花賞、
前2頭が3着以下をちぎってのゴール、その前の争いが接戦。先に抜け出していた10番エイシン・リシパ、昨年の覇者、連覇を目指してゴール板前しぶとく粘っていました。その外から6番タガノゴールドが並んで、最後の最後前を捉え切ったかどうかという争い。さあリプレイでご確認ください。2頭並んでいます。1カンポずつその差が詰まってゴール迎えますが、際どい勝負、どう上がりますでしょうか。ストップモーション動き出してどうか、エイシン・リシパが打ち、外が6番タガノゴールドですが、外6番タガノゴールド、内が10番エイシン・リシパ、もう全く並んでいます。これは際どくなりました。ゴール板前6番タガノゴールド、10番エイシン・リシパ、ぴったり鼻面合わせてゴールを駆け抜けていきました。際どい勝負、離れた3着2番クイーントゥープル、三強の争いとなったその中へ食い込んで見せましたクイーントゥープル。4着に3番サウスウィンド、今日は逃げの手でした。そして5着以下5番ミッレビリア、スリーピーアイ、東進イーグル、ミキノハルモニー、キルタンサスと続いています。まだ着順表示板上がりません。1着2着、この争いが際どくなりました。今映像下原騎手が映し出されています。タガノゴールドか、あるいは田中騎手のエイシン・リシパか、どうでしょうか。際どい勝負となりました。着順表示板上がりません。今帰ってきた田中騎手、この表情どうなんでしょうか。メインの11レース姫山菊花賞、際どくなっています。着順がなかなか出ません。それもそのはず、非常に際どい勝負です。あ、今写真判定と上がりました。1着2着写真判定を行います。3着に2番のクイーンテープル、4着3番のサウスウィンド、5着に5番のミッレミリアと上がっています。1、2着写真判定、姫山菊花賞際どい勝負で幕を閉じています。果たしてどちらに軍配が上がるのか、確定までもうしばらくお待ちください。